こんばんは。2月27日午後7時になりました。331回しゃべくる松代の時間になりました。今日の松代なんですけども、予想最高気温が6度5度ですか。予定通りだったですね。動くとねちょっと汗ばむような陽気でしたね。ということでね、今日帰ってきてね、床見たら嬉しいですよ。今日ねこの床の一面ね、素晴らしいポジティブな最高の記事が出ますよね。まず小平日本女子初総合 V、優勝ですね。世界スプリントって書いてありますね。それからですね、久しぶりにこう言えますね、御嶽海ね、小結びに返り咲きということでね、ありますね。三役で勝ち越しを皆さんね、地域の人が望んでいるということでね、今日の夕刊も久しぶりにこの明るいニュース、よかったですということで、今日はですねゲストに、豊坂小学校の伊沢教頭先生においでいただきました。よろしくお願いします。よろしくお願いします。ということで教頭先生、はい、豊坂小学校って山の中、はい、ね、あの明徳寺の西側ですか。そうですね、道挟んですぐ手前みたいな、ね、なりますね、はい、ということでいいね、環境は最高のところで、はい、児童数というのはどのくらいいらっしゃるんですか。現在65名です。65名、はい、そうすると家庭的な雰囲気でいい教育できてますね。そうですね、子どもたちの顔と名前は、うん、まあ、全職員すべて知ってます。校長先生、教頭先生、はい、全部ご存知。乗務員の先生なんかね、もう仲が良くてね、子どもたちもう慕ってると、そんな感じです、はい、素晴らしい先生なんでしょうね。そうですね、はい、そうですか。で、もう名前と顔はもうもちろんだけども、うちの家庭内情なんだけ、家庭環境まで、そこまでですね。でもまあご両親の名前もね、知ってる、大体、分かる。すげーなー、そうですか、はい、本当家庭的な雰囲気 ね、 そうですね、いいですね、はい、ということで、うん、豊坂小学校のその特色、はい、なんかたくさんある、そうなんですけども、はい、まずこちらですか。そうですね、はい、はい、これは、まあ、豊坂といえば桜ですね。桜ね、綺麗ですね。これはね、今現在130本、桜があります。昨年また少し増やして130本ですね、はい、県道上にある桜ですね、これは。そうです、あの県道沿いからも見えますし、敷地内にも、あ、ちょうど今写真出ましたが、これグランドの横にもたくさん植わってまして、素晴らしいね、伸び伸びとね、はい、子供たちも、はい、ということで、あとこれが、これですね、今これは実はですね、この桜なんですが、子供たちが中心で今世話をしています。で、まあ、子どもたちといっても全部子どもたちでやるのはね、なかなか難しいので、はい、この写真のように、まあ、業者の方に来ていただいて、手入れの仕方を教わったり、はい、しながら、これはなんか手入れしてるんですか。そうですね、今、まあ、これ木についた、まあ、苔というかね、他の植物を、まあ、むしってるようなところですね。結構年間通じて管理してるんですか。やっぱりね、春夏が多いですかね。なるほど、はい、そうですか、はい、これで桜は終わりですかね、はい、はい、ということで、あと特色っていうのはまだ他には、はい、そうですね、ですね、今年、去年ですね、去年の11月、新しい体育館できました。あ、今年度ってことですね、はい、今年度ですね、はい、うん、これが新しい体育館。そうです、古い体育館築50年でしたので、もう老朽化してまして、本年度、まあ、新しくしました。50年っていうともう老朽化なんですね。そうですね。そうなんですか、この体育館素晴らしいね、見ると素晴らしいですね、はい、そうですね、今これ内部が映っていて、とても天井高くてですね、であとこの周りの板、これ豊坂さんの木材を使っていただいて、はい、本当に入るとね、木の匂いがして、いいですね、はい、これはね、体育館入るのも皆さん楽しみじゃないですか。本当に子どもたち喜んでます、はい、いろいろ機能もあるんですか。先ほどちょっと写真で出ましたが、屋根にソーラーパネルついてまして、ソーラー発電を、ソーラーいいって言うんです
か。屋根ですね、それは。屋根にそうだって、屋根は先生も素晴らしい、面白い、私負けそうですよ。この発電量がですね、刻々とですね、玄関に表示されるようになって。あ、そりゃすげえ。はあ。まあ、だ、見るの楽しみですよ。先生、そればか見てるんじゃないですか。そんなことない。いやでもね、それ見てるとなんかね、自分の給料も上がるんじゃないかと思ってね。いいですね、そういう感覚で、ね、つい見ちゃいますね。あ、素晴らしい、はい、あ、そうですか。はい、はい、ということで、はい、こちらが、あ、これはですね、これはもう豊坂といえばこれを語らずにはいられない。今日のタイトル、今日のタイトルですね、はい。これあの台湾と交流を実は豊坂小学校してまして、うん、あの1998年の長野オリンピック当時から、はい、当時からね、もう一校一国運動で、もう20年近くになりますね。先生、その、まあ、他の学校のこと言っちゃいけない、その他の学校でも一校一国運動の続いてるっていうのは他にもあるんですよ、はい、豊坂だけですか。いや、ありますが本当に崇高になってしまいましたね。そうですか。でその中で続いてるっていうのは本当にまあ、うん、貴重というかありがたいことだなと、思ってます。その交流の具体的にはやっぱりいらしたり行ったり、はい、去年確か行かれたですね。そうなんです、昨年度本校から、14名、子どもが、訪問しまして、はい、で本年度は実は迎える年になっていたんですね、はい、で先生これが去年の写真ですか。はい、これはですね、今写ってる写真がですね、初日に着いた夜の歓迎晩餐会の、写真ですね。晩餐会いいな。お酒はないんでしょうね。ないですね。はい、わかりました。はい、でこちらが次が、はい、これはね、空港でのもう出迎え大歓迎ですね。あ、 PTA の方ですね、向こうのね。あ、大歓迎でいいですね。はい、はい、それでこちらがですね、この写真がですね、本校と交流している学校がダーケン国民小学校っていう向こうの台湾の学校なんですが、はい、うんうん、その玄関前のこう長い道にですね、はい、両側に日本の国旗を持ってこう、ありますね。で今この真ん中に映っている女性が、あの本校の、その当時の校長先生なんですが、中村校長先生、そうです。で、もうそうやってもうみんなで両側から歓迎してくださってるという写真ですね。両側にいらっしゃる方が台湾の方ですか。そうです、そうです、はい。あ、そうなんですか。でこの次が、これも歓迎ですか。そうです、歓迎のまあセレモニーがありまして、式典の中でまあ向こうの子どもたちがまあ太鼓を叩いたりダンスをしたりとね、うん、本当にまあ大歓迎してくださいました。大歓迎なんですね、はい。でこれは、はい、ですね、うん、この写真が実はちょっと小さくて見にくいんですが、うん、本校の子どもたちが、まあ、松代に伝統的に伝わる真田節を、ほうほう、向こうに行って披露しているという、そういう場面ですね。これは踊ってるんですね。そうですね、今年ね、台湾真田丸また公演するって、うん、大人気になると思います。はい、これは授業ですか。そうです、まあ、向こうのそのダーケン国民小学校と交流している中で、うん、まあ、一緒に授業を受けていると、うんうんうん、受けながら交流しているっていう場面ですね。ほう、なるほど、はい、そうですか。でこちらは、はい、これもそうです、あのゲームをしながら、まあ、社会科の授業だったようですが、うん、豊坂の子と、まあ、台湾の子と一緒に、はい、授業してますね。でこれはですね、はい、食事、給食ですね、まあ、子どもたち言葉はまあ通じないんですけど、うん、まあ、よく子どもたち帰ってきて言うんですけど、気持ちが非常に通じるっていうかね、それは言葉は通じなくても、親切にしてもらうのは分かるし、あ、とにかく親切だっていうのが、やっぱりこう、心が通ずるんでしょうね、こう、仕草で、でそれはその子供もそうですし、向こうの保護者の方も本当によくしてくれるので、うん、それが一番心に残るみたいですね。はい、あ、そうですか。それで
こちらが、こちらが、はい、はい、ですね、なんかお話してますね。実はですね、本校も20年近く台湾との交流してるんですが、その交流をずっと陰で、まあ、支えてくださってた方が今この立っていらっしゃる方で、福岡周宝さんとおっしゃる方なんですが、長野市在住で台湾出身の方で、でこの福岡さんとかどんな方なんですか？本当に普通の会社にお勤めなんですが、豊坂小学校から、まあ、お手伝いに来てください、交流でね、何か台湾のことを話してくださいって言うとすぐに来てくださる、それはもう当時 の, その長野オリンピックの時から、そうですそうです、もう関わっていらっしゃる、本当にね20年続けるっていうのはね、大変ですね。これはね本当にありがたいですね。でそれで、はい、そして今年はいらした、それがですね、去年27年度向こうに行ったので、今年迎える年だったんですが、あちらの学校の都合でちょっとまあ中止になってしまったと、非常に残念でした。はい、そうなんですか。で交流は途絶えちゃったっていうか、なかったわけじゃないんでしょう。何か途絶えてしまうのは非常に残念なので、まあ、そこでまた福岡さんにお願いして、福岡さんが、そうなんです。で先ほどの こちらですね、そうですそうです、こちらの写真ですが、これ今年の様子で、福岡さんが、まあ、台湾のいろいろな、まあ、風景ですとか学校の様子ですとか、子どもたちに紹介してくださっていると。でそれでなんとかこう台湾とのつながりというかね、交流を続けていくという形になってますね。じゃあおいでいただいて、なんか具体的にはどんなお話ししたり、今のこの、そうですね、低学年と高学年に分けて福岡さんに、まあ、授業というかね交流していただいたんですが、で低学年は、まあ、例えば台湾の遊びですとか、まあ、台湾の小学校1年生でどんな勉強してるとか、そんなようなことを、お話してくださいました。で高学年はちょっと専門的なことで、台湾の国土の様子、一番高い山はどのくらいかとかね、台湾で雪が降るのかとか、そういうのもありましたよ。降ると思います？降らないと思います。ブー、はい、降るんですか？台湾でも降ると、そんなことでびっくりしました。ここよりは少ないでしょ。あ、そうですね、もちろんね。あ、そうですか、はい、あ、そうですね、九州だって降るんだもんね。沖縄はさすがに降らないですかね。まあいいですそういう話はやめましょうね。はい、知識のなさをね暴露しちゃいますんで、はい、ということで、じゃあ福岡さんは今日だね、今年はおいで、今年度はおいでになって、それでまあ終了ということで、じゃあまた来年度はあれですね、そうですね、おいでになる年なので、そうです、もう計画には入ってます。あ、そうですか、年間計画に入ってるということで、先生、引率されていくんですか？いや、校長先生だと思います。あ、そうなんです。でも行きたいですね。あ、行きたいですね、いいですね、いっぺん、そういう話ですね、はい、ということで、あとですね、あと他には特色みたいなものあるんですか？そうですね、まあ、先ほども言いましたけど、豊坂小学校小規模校ですので、まあ、いろんな面で小回りが効くってことが一つありますよね。でもう一つは、まあ、豊坂小学校、まあ、自然の中に囲まれてますので、そうですね、で敷地も広いですしね。 あれ一般的には他の学校と比べてはあれですか、広いですか、敷地は？やっぱりその市街地の学校にはない良さっていうのはありますよね。本当に環境はいいと思います。そうですよね、いい環境ですよね。なんかやっぱり、いろいろこうなんかつかめてきたり、そういう授業もあるんですか？やばいって川行ってなんかつかめたり、ありますあります、例えばね、今日も、4年生は、まあ、寒かったんですけどね、ちょっと近くの公園に行って、遊んでくるとか、1年生はカニを捕まえて、それをずっと1年間通してね飼育したりと。授業でいいですね、それは都会の子にはできないですよね。できないと思います、それは。普通にできますからね、自然に触れた授業、いいですね、はい。そうですか。先生、ところで豊坂小学校おいでになって
何年ぐらいになるんですか。これでまあ2年終わるところですね。これで2年終わるところですか、はい、今までのその学校と比べてやっぱりどっか違います。それは山の中で、山の中山の中っちゃいけないけども、その山あいと比べてはあれですか。そうですね、まあ私自身は初任がちょうど豊坂と同じようなちっちゃな学校だったんですよね。で、私個人的にしてみるとその当時のことをこう思い起こさせてくれるというかね、そんな気はしてます。いいですね、懐かしい感じがしますね。なるほど、いいですね。ということで先生、はい、ちょうど時間になっちゃってしまったんですけども、はい、あと一言ですね、はい、松代の皆さん、それから全国の皆さんにね、一言だけニュースがありましたらお願いします。小規模校ですので、これから児童数少なくなると思いますが、また松代に出ていろいろ頑張りたいと思います。よろしくお願いします、はいはい、ありがとうございました。いや三田さん、はい、先週すいませんでした。あ、インフルエンザで、ね、いや皆さんに、ね、優しい言葉をかけてもらいましたけど、いやさっき来たらね、優しかったみんなね。そうでしょう、鬼のかくらんだとかね、二日酔だったんかとかね、いろいろ優しかった。優しいね皆さんね。はい、ということで、やっぱり日頃の言動がね、物を言うようになってきちゃったもんでちょっとまずいですね。ということで、はい、まあ、このね、はい、2月がね、もうあと明日で終わります、はい、そうするといよいよ3月ね、ひな祭り、ね、これで入学も始まるしね、まあ、だんだんとね、卒業が、卒業始まってっていう形になりますね。まあ一応3月、ね、はい、3日からね、ひな祭りが行われます。流しびなもやったりとかね、ライトお別れの時期だからね。あ、そうですそうです、はい、この間はね、ミニひな作りもね、ちょっとやりまして、もう1回やる予定ですけどね、3月4日の日にやるっていう形なんです、はい、まあ、松代全体でね、やるようになりますんでね、はい、ぜひ参加いただければなというふうに思います、はいはい、これがね、町の中で、これがね、また各お店に置いてあるので、これを持って歩いて、スタンプラリーなんでね、回っていただいて、樋口家住宅と町歩きセンター、こういったね、箱を置いてありますんで、はい、ここでもって一応最後に締めていただいてっていう形になりますね、はいはい、ということで来週予定は、はい、来週はで、また宮坂さんですね、はい、私は来週ね、風邪ひかないようにね。はい、わかりました。はい、来週はどんなあれですかね。今日はね、今日は豊坂小学校の教頭先生、来週はね、松代小学校の教頭先生、高山先生なんです。おいでいただいてね。どういう話。さっきね、カンペ持ってたらどっかになくしちゃった、カンペで、カンペなくしちゃったんで、ちょっとね、頭に入ってるやつで言うとね、6年生がだいぶね、活動してるようでね、で、いろいろ、A ですね、会員が、写生か、松代城に行って、毎年写生して、それを校内に飾ってるらしいんですよ、毎年。で、今年は、八十二銀行とね、あそこの三田さんのとこどこだっけ、そう、寺松商家。そうそうそう、今やってるんだ、寺松商家。あ、そうそう、あそこでやってる。そこでね、展示してるらしいんですよ。そうそうそう。で、あとね、いろいろ、今ね、思い出してるんですよ。もういい、忘れちゃう。聞きましょう。すいません。いや、そうですね。まあ、いずれにしてもね、寺松商家。すいません、言って宮坂さんも見に行かなきゃダメよ。はい、はい、私、よろしくお願いします。82銀行いっぱい貯金してあるからね、82で見学してきてましたんで。あ、そう、はい、あ、またちょっとね、見方が違う。あ、そうか、はい、わかりました。寺町生姜、生姜で見てもらう。あ、生姜、そう、いいです。シャレっきり言って二本松さんがあそこでね、サビって言ってますよ。そういうことでね、来週はまたその高山先生に聞いてみますね。はい、そうですね、はい、じゃあそういうことで、それでは来週のしゃべくり松代、どうぞお楽しみに。はい、お楽しみに。